イッチステップ。あ、スイッチ、はい。その時にスイッチというのは、まず皆さん大体こっちで構えると思います。はい。右足の方が利き足なんで、はい。なのでここで、今この構えあります。はい。足を前に出しながら逆に構えます。足、はい。そうそうそう、下がる。そう、ちょうどこう骨立てを逆にこう構えるようなイメージで、そう、はい、そう、イメージ的にこの前の足、はい、まあ前の足が全然、今後ろ足ってこう斜め45度ぐらい向いてるはずなんですけど、これをこの足が前に出た瞬間に前の軸足が斜め45度ぐらいをやっぱり逆に向いてます。こっちの足が前に出して、はい、こうやってもっと早くくるっとこっちに向くって感じ。そう、はい、あ、腰回してこう、本当にそうそうそう、そうです。遅い、もっと遅い、シュッ、ちょっといい、はい、タイミング的には足がこの足を超えたぐらいからもうすでに返してしまう。あ、この足がかこうか取り越えた、ここら辺を取り越えたぐらいにもう返してしまいます。はい、そう、これだと遅いんで、あ、はい、そうそうそう、よしよし、はい。ただこれ今いい感じで行き過ぎてるんですけど、はい、真横まで行き過ぎないように気をつけてください。あ、ここまで行かない、はい、そう、まあ、真横まで行ってもいいんですけど、はい、それはまだ応用編ということで、はい、ここから、はい、まずつま先が前か、はい、若干内側向くぐらい、はい、そして足が若干内側向くぐらい、そう、このぐらい、はい、あんまりここまで行かないように、このぐらい、そうそうそう、はい、そうです、そう、はい、スイッチ、そう、スイッチ、そう、ついでにもう一歩逆に逆をスイッチ、もう一歩、もう一歩、そう、下がります、下がりながらスイッチ、下がりながらスイッチ、下がりながらスイッチ、もう一回いきます、はい、前スイッチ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 、はい、OK、これ何かっていう、面白い。これは？これはですね、はい、要するに後ろ足で回し蹴りをするとき、はいはい、足でこうただ蹴るっていうのではないんですよ、はい、足で蹴ったときにただ足で蹴るだけだと全然威力がないんで、はい、腰を入れるって言ったらおかしいですけど、体が今だいたい斜め45度ぐらい向いてると思います、はい、で足を通り越えてスイッチした着地した時にここら辺ぐらいに体が向き直ってます、はい、斜め45度から斜め45度、はい、真横じゃなくて斜め45度ぐらいで止まれる、はい、そうそうそう、ここで固定することが重要です。ここで固定する、はい、そうそうそう、下がる時も斜め45度、斜め45度、そう、斜め45度、はい、そう、それで斜め45度にしますけど、はい、回し蹴りをするとき、はい、振り回すんじゃなくて、まず、はい、振り回すんじゃなくて足、前の足をちょっとこう少し分かりやすくするとき、ちょっと外側に一瞬こう早く一瞬こう外側につきます、はい、ついた瞬間に足出して斜め45度に振り返ります、そう、はい、蹴るっていうのは足で蹴るっていうよりも体を斜め45度に振り返るんです、そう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 、蹴った時そう、はい、これで斜め45度に振り返る感じで蹴る、あ、ごめんなさい、痛いですね、すみません、斜め45度に、はい、それは真横、これ真横、あ、斜め45度、このぐらい、そう、そのくらい、はい、そのくらいで蹴ると大体足出せば、はい、ただ上げればぶつかります、はいはい、あ、こんなんなんだ、そう、だから斜め45度に足出しながら振り返れば、あ、ほんとだ、ほんとだ、そう、回し蹴りで大体こんなもんです、これか、このくらい、そうそうそう、あ、そう、そうなんですね、逆も同じ、はい、逆で構えて、逆で構えて、一歩入って、一歩入って、こっち入れる、そう、で、今度はこっち、そう、これもですね、はい、か、はい、蹴り終わった時に足をここに置くとこの足をこう迂回しなくちゃいけないんですよね、うんうんうん、なのですぐこっちに戻しておきます、この足がこうやるとこの邪魔なんですけど、うんうん、これだとすぐ出るんで、うん、だから回し蹴りするときも前足が邪魔にならないように少しだけ、あ、これを少しだけ膝をそうしておくと、はい、どうぞ、うん、すぐ入る、そう、これも後ろ足が出やすいところ、はい、あそこまで広くしたいです、はい、こんな問題大丈夫です、直線引けば出てくるので、こうですか、これで、そう、軸足、斜め45度になれば勝手に回しに入るんです、じゃあこうやって、
から、そう、ここで止まる。ここで止まる。そう、ママさんに直線で来る。ちょっと斜めの方が行ってるから。ちょっといいですか、受けてもらっていいですかね。僕が見ますが、要するにこの足がまっすぐ行けば、まっすぐ進めば、岩井さんの体に当たるところ。はい、この距離です。この距離を回すと遅くなるんです。あ、はい、直線で来ます、はい。直線で来ながら腰をこっちに向けます。うん、ここ本当だ。あ、はいはい。そしてすぐ下ろせば、次からでも大きく一発あって。はい、そうすればこっちからまっすぐ行けばいけるじゃないですか。今度はここから、はい、ここから交差が入るんで直線なんで、同じようにこうこっちで蹴った時も、うん、もしこうなった時も一回こっちに戻せばいいです。ここ引きすぎても、そう、この足後ろ足から出やすいところで、はい、そう、まっすぐ出やすいところで送れば、そう、実家行けば回してみます、はい、やってみましょうか。なので、これでまっすぐポンで、こういう斜め45度で体をこっち向き直すだけ。はい、斜め45度で、そう、足はただキュッて前に伸ばすだけ。はい、わかりました。前に出すんです。なるほど、前に出すだけ。はい、どうこう、あ、腰っていうか、体を斜め45度で向き直すだけ。こうか、こう、姿勢、体はこっちですけど、はい、蹴りが終わった時にここで止まる感じで、蹴りが終わった時に、そう、ここで固定で、体がこのこれ以上横向かないように。はい。一回行きましょう。はい。行き過ぎ。落とすべく。はい。ストンプ。はい。オッケー、そう。そういうこと、そうそうそう。はい、そう。膨らまずに直線で。そういうこと。そういうこと、そういうこと。そう。そういうこと、これです。あ、だから前足があって、はい、ここ直線で相手と結ればいいんです。おー、そう、はい、直線で相手の体があったところに軸足、このこっちの足を置いておけばあとは前に一歩歩くだけで、そう、回しに出れます。逆が前も一緒、はい、逆が前でも、はい、そう、後ろ足をまっすぐこう、まっすぐ置くときに僕の体に当たればいいんで、で、あと軸足を通過、そう、はい、体をこっちに持ち直せば、はい、そう、こう、こう、逆足、逆、逆にしてこうやって、こう、そう、はい、足がこう越えた瞬間に軸足、体をこっちに返す。これじゃなくて、はい、構えを逆にしてください。そう、構え逆、構え逆、そう、本当に体も逆にしてる。体も逆、そう、要するにスイッチ引っ張りするんです。あ、こうか、そうそう、こっちからでも蹴れるよ、はい、そう、もうちょっとこう体を斜め45度まで進める。横行ってもいいですか。ダメです、前に入る、近くなってしまう。近くなる。じゃあこれで、そう、もうちょっと遠く、はい、もっと遠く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 、あ、もっと遠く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 、そっから、はい、はそっから、はい、はい、立ってない。マイナス、はい。はい。ちょっとこれ構えがこうなりすぎてるんで、はい、マイナスを超えてくれません。そこ。そう、これ。あ、結構行くんですね。結構行くんです。近い近い。意外。もう半歩下がる。はあ。はい。回すね、回す必要ね。あ、はい。まっすぐ前に入るだけです。一歩前に入る。ほら。あ、へえ。結構足。はい。もうちょっともうちょっと。そう、後ろの足をまっすぐ引いたときに僕の体が前なんです。はい、行きます。ほら、はい、結構足だから遠くへ届くんですよ。意外。そう、だって手って足よりも腹が長いんで。あ、そう、こんだけでいいんです。そうなんだ。あと後ろの体重が落ちすぎてしまうとダメなんで、はい、前に歩いてみてください。はい、行きます。はい、そうそうそう、はい、はい、そうそうそう。膝がだんだんこうなってしまうんで、はい、膝っていうか、はい、あとここの間があんまり開かない。あ、はい、そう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 、はい、そう、はい、もうちょっと軸足を動かして、はい、そうそうそう、はい、もうちょっといいですか、はい、今ここら辺なんですね、はい、
これでも届くと届くんですけど、この足をもうちょっと出す瞬間に、つま先をですね、はい、斜め後ろまで。つま先を斜め後ろまで。返します。前の足が、つま先がこっち、ここら辺向くともいいです。あ、こんなにいいですか。そう、ここら辺まで。そう、そうすると最後伸びます。はい。むちゃくちゃ伸びます。はい、いきます。せーの。ほら。これで前に上がる。はい。OK! こんな感じ。あとだんだんこっち狭く、狭くなってしまうんで、もっと広くしてみましょう。いきます。はい。そう、はい、そうそうそう、はい、軸足をすっごいちゃんと体そこで返すことで OK! そう、最高。そう、そう、一歩前にまっすぐ足、そして軸足を返す。これだけで全然こう、めちゃくちゃ早く切りがするのが分からない。僕が撮ってます。はい、撮ってます。撮れてます。もう一回、はい、軸足をだんだん返される、だんだん返しが甘くなるんで、はい、軸足をきちんと返して、はい、もうちょっとです。もうちょっと返す。 OK! 今の、はい、よし、そうそうそう、おう、そうそうそう、はい、OK、はい、このくらい回答できれば、今まで、すいません、軸足を返さないと先がこの辺なんですよ。はい、要するにこの辺です。はい、頑張れば手届くんですよ。あ、頑張れば、なんこの瞬間顔が濡れちゃうじゃないですか。はい、自爆覚悟でこう投げたんだけど、はい、軸足を返すとここまでこう足が伸びるんで、そう、絶対届かなくなるんです。はい、だからなるべく軸足を 返さないと届きそうなんだけど、はい、ちゃんと返せばここまで届くんで、すごい。そう、縦軸が長く使います。足は長いものですから、っていう感じですね。ちょっとしてやすい。